今回の動画は撮影前の楽屋裏トークのようなテイストで撮っています。どちらかというとオフモードで撮影していて、その光景が果たして需要あるのか知りたいので公開します。感想などあればぜひコメントくださいませ。ウーバーイーツって稼げますか？何ですかいきなり。え、稼げます？あ、まあまあまあ、はい。結構気軽に稼げるとは、ね。あ、本当ですか？はい。最高月収いくらですか？最高月収。いや、動画にも出したことあるんですけど、はい、16ぐらいは。マジっすか？ケロちゃんってその自分が配達する側やってるけど、食べる側になったことってあんまりないですか？確かにあんまり頼まないです。そうなんですね。はい。え、何ですか？今日何するんですか？何も聞かされてないんですよ。そう、だから、はい、私ケロちゃんと一緒にウーバーイーツの食べ放題してみたいなと思って。やった、ちょっと待って、え、本当ですか、はい、で今からウーバー頼んでいいんですか？びっくりした、やべべ、よだれ出ちゃった。ちょっとやめてもらえますか？またなんか保管についてどうのこうのって聞かれるのかなと思って。違う、まあ、いいんですか、そんな甘々な企画をいただいちゃっても。その動画はこちらにサムネ出てます。なるほどなるほど、はい、うん、でちょっと私もやってみたい。え、いいんですか？じゃあ頼みますよ。なので、はい、思ったのが、他の YouTuber さんたちって1万円分のウーバーの大食いってやってるじゃないですか。でそれをウーバー配達員のケロちゃん視点のチョイスの注文、私は普通にユーザーのチョイスの注文で5000円5000円ずつそれぞれ自分が頼むものを5000円も頼んでいいですか？はい、だから私たちお互い来るまでは何を頼んだか知らないっていう。なるほど、わかりました。それぞれ注文しましょう。え、楽しみ。え、何にしよう。じゃあ今から注文しましょうか、はい、迷うな、どうしよう。どうしようかな。何系とかそういうのも聞いちゃダメなんですか？秘密で。なんか被りそうじゃないですか？大丈夫ですか？いいんじゃないですか？あ、本当ですか？はい、もう頼むんですか？え、まだですか？え、ちょ、待ってください。早くないです。まだ全然迷ってますよ。3件注文します。どうしよう、どうしよう、どうしよう。てか、急がないと見てしまう。本日8時までですよ。え、ちょ、でも被ったらちょっと、そうなんですか？なんか中華と中華だったら。今日前髪調子いいですね。何に関係ない話やめてください。何の話ですか？ちょっと待って、もう頼んだんですか？ちくわと、インゲン。なんですかそれは。そんなん売ってる店ないっすよ。迷うこれは。OK です、頼みました。究極のベジタリアンの青木が。初耳ですよ。ベジタリアンだったんですか？いつも肉バクバク食べてるじゃないですか。なんなら私カノンさん肉食べてるとこしか見たことない。ベジタリアンのベの字も焼肉屋で食べるちょっとのキムチしか見たことないですけども。なんなんですかそのベジタリアンっていうのは。ほら金額4900いくら。え、ケルちゃんはこんな感じですか？わかんないです、見えないです。え、どこ見てんすか？なんか見えるんすか？そっちに幽霊かなんかでも見えるんですか？あ、やばい、めっちゃ近づいてきてる。てかすごい動くなこれ。あと何分後ですか？あと1分後ぐらいですよ。やめてください、ちょっと。あ、そうか、何頼んだか分かっちゃうんだ。どうですか、自分が配達員側じゃない時のウーバーのアプリ見るの。あ、なんかいいですね、こう上から、上からってか変な感じ。なんかファイトって感じですね。大変なんですか、ウーバーって。大変じゃないと思いますけどね、私としては。昨日もやってましたから。昨日10時ぐらいに帰ってきて、その後ちょっと暇だな、みたいな。お風呂入る。いや、でもちょっと、一発、やるかも。ちょっと言葉間違えました。すいません。一発とか言っちゃう。ちょっと私には全く分かんなかった。いやいやいや、分かってたじゃないですか。ウーバーや楽しいみたいな、はい、そういう一番気持ちが高まるタイミングってどんな時ですか？気持ちが高まる、はい、配達先の距離が長いからこれは儲かるなみたいな感じですか？いや、そんなことはないです。長ければ長いだけうわって感じです。そうなんですか、はい、あれってどういうメカニズムなんですか？そのウーバーの配達員ってなんか配達先の距離によってお給料変わったりするんですか？まあそうですね、はい。どういうメカニズムっていうか。まあ一応長ければ長いだけそのお金っていうのプラスになっていくんですけど、長さよりもその回数の方が多く稼いだ方がこう儲かりやすいっていうか、なんでロングのやつをやるよりも回数をやりたいっていうのが配達員としての気持ちではあるんですけれども、ちょっと聞いてますかね。じゃあすいません、ちょっとお姉さん。ちょっと今仕事中なんで。じゃあ取りに行きますか。あ、そうです。あ、私取りに行きますよ。ちょっと私取りに行きますよ、全然。これちょっともうバレちゃいましたね、ちょっと。これ私好きなんですよ。もともとここでバイトしてたんで、全メニュー知ってるんで。なんで餃子の王将さんで働こうと思ったんですか？特に理由はないですよ。なんかタウンワーク見てて。あー、まかないがめっちゃ増えるから。あ、それもでもあります。実は、私も大阪王将はバイトしたことあるんですよ。豚キムチチャーハンめちゃくちゃうまいですよ。なんなんですか、そのバトルみたいな。全然バトルしてるつもりないんでね、仲良くやっていきましょう。え、これネタっぽい感じですか？受け狙いな感じで行きました。ザリガニとか、なんか、臭豆腐とかやられたらちょっとどうしようかと。やったな。私の生配信でなんかカノンさんがなんかザリガニとか、臭豆腐とかいろいろ送られた過去があるんで、ウーバーイーツをカノンさんが頼むってことに対して、すごいトラウマ、トラウマというか恐怖心があるんですよ。よかったです、真面目にやって。そう、ウーバーイーツで、その、先方の
住所さえ知っていれば現地になくても遠隔で注文できるんですよね。そうですね、本人じゃなくてもっていうことです。そう、ただもちろん支払いは私なんですけど、寿司とか私送りつけました。寿司の回はめっちゃ嬉しかったです。大トロとイクラ送りつけましたね、はい、あれは私、あ、いいやつだなと思います自分で言わないでくださいよめっちゃ私嫌なやつだと思われてますよ、一部の視聴者さんに。女友達を太らせようとしてる女の敵みたいな。じゃあ今回は優しい感じで嬉しいです。じゃあ開けます。これ私が頼んだやつ2個ですよね。あ、多分、はい。あ、もう1個なんか届くんですよ。あ、なんだろうなんだろう。つけ麺でございます。すごい、めっちゃ美味しそう。つけ麺、はい、おい、すげえ。なにこれ。え、優しい。優しい。感謝の気持ち、おまけのお菓子ですって言って。私、餃子の王将ですね、まずは。あとこれですね。酢豚を頼みました。あと、ニラレバも頼みました。からの最後に、こちらですね。天津飯。わ、行きました。え、めちゃめちゃ美味しそうじゃないですか。天津飯めちゃくちゃ好き。こんなに爆食いするの久しぶりかもしれないですね。ウーバーとか日頃頼むんですか。もうよくスターバックス頼みます。スタバ頼んでんすか。なんなんですかそれは。で、家で動画編集する時とかにスタバ頼むんですか。はい。え、でもコーヒーとか飲めないじゃないですか。ココア、ココア飲んでるんでちゅうかやばいやばいだから私は行きたくないんですよ、店舗に。ああ、なるほど、ココアだから。ウーバーだったら気軽に。そうですよ、恥ずかしいんですよ。恥ずかしいんですか。恥ずかしいんですか。え、なんですか。なんかたまにそのコーヒー飲めない、紅茶飲めないって人いますけど、恥ずかしいっていう感覚なんですか。恥ずかしいですね。だからあれですよ、裏を返せばいちごミルクとココアしか飲めないでなんかブリッコしてんのかって思われるわけですよ。いきにくい世の中ですからね。次これか、これ発表か、はい、映えるもの買ってきました。え、映え、 YouTuber 映えないと再生数取れない。うわ、ちょっと待って、ただ欲望のままに頼んでしまった私。映えるんですか。激戦ですから、芸能人の方々がこう、はい、参入してきて。あれ、あ、また入ってる。同じ店ですか。これは同じ店か。え、でも同じ店ですよ、だって手法が同じじゃないですか。手法、その可能性もあるかもですね。ちょっといただきますね。なんだなんだ。これがソースです。正解はローストビーフ丼です。美味しそう。マウンテン、マウンテンローストビーフ丼合いますね。はい、オンザ卵。おー、うわー、すごい。はい、じゃあいきます。パパーン見てますか。え、ちょっと待ってください。え、パパーン。え、ちょっと待ってください。なんなんですか。じゃあ私の今発表の瞬間じゃないですか。あ、チキンですね。簡単にバラさないでくださいよ。これ私の好きなこのクリスピーチキン&トマトですよ。これもう一押しなんで、はい、ぜひあの韓国チキン食べたい方。これ中何味ですか。あぶー、来たよこれ。来たよこれ。これは何ですか。ヤンニョムチキンです。ちょっと唐揚げとまた別なんですよね。はい、プリサクみたいな。うん、これ飲みたいですか。飲みたいです。あ、本当ですか。なんなんですか。私も飲みたいな。譲れないですよ、コーラ。譲ります。これ、あの、譲るシーン映してください。え、これ全部揃いましたっけ。 あと寿司ですか。じゃあサムネどうする。寿司届いてからしますか。あ、まあ、いいか。ちょっと、こっち。お腹すいた。うーん。うん。おいしいわ。え、ちょっと、すいません、ちょっと。待って、何なんですか、それ。今食べてたじゃないですか。やめとこう。なんで。食べてたじゃないですか。これカメラ回ってんすか。じゃ、回ってんすか。ちょっとやめてください。ちょっといいじゃないですか。バレないですよ、一個ぐらいは。ちょっと。わかりましたよ、もう。ちょっと待ってくださいよ。食べてたじゃないですか。もう映ってますよね。証拠は残ってるんで、ちょっとお互いお愛好にしましょう。あと10分待ちましょう。いや、10分つらいっす。まだかな。うん、忘れた。卵割ったところ絶対インスタ映えですよ。あ、待って、来た。あ、行きますよ、私。え、行きます。いや、出る気ゼロじゃないですか。うわ、すごい。これがチキン、天津飯、つけ麺、お寿司、ローストビーフ、酢豚、デボニラ、餃子。うわぁ。幸せです。幸せの図。じゃあ、いただきます。しましょうか。はい。